ボさん、今回、猿にしましょうか。猿。お猿ちゃんじゃなくて、あの、遠ざける、取り除く、はい。動物の猿ではないですね。はい、まあ僕もね、東京を去りまして、もう6年目ですか。うん、まあでもね、いまだにね、ずっと過去を使ってるんですよ。 過去を引きずってるというか過去をずっと使ってるんですね多分ね一生僕東京で働いたことを使うと思いますけどねうんやっぱねあの東京離れる時の悔しかったものなんかあの東京最後かななんか熟成さんの前で挨拶してねあの辞めますみたいなお世話になりましたみたいなでまああの言われたのが まあなんか、吉谷最近 YouTube 始めてるみたいですけど、再生数全然少ないですけど、なんかもしコンサルとかなんかアドバイス受けたい場合は相談してみてくださいみたいな。なんか皮肉を言われまして <laughs>。で、その再生数少ない数でずっと僕ビジネスやってるんですけど <laughs>。なんかね、クソーと思いましたね。うん。悔しかったっすね。なんか、最後そういう言われ方すんのかみたいな。うん。まあ別にいいんですけどね。 どんな言われ方しようが、どう思われようが。うん、まあでも逆にそういうふうに、ね、堀江さんのあの話もそうですけど、逆にそ,のそういうふうに言われた方が思い出に残るし、過去を使って僕はいくらでも未来を作れるんで、<laughs> 原動力ですよね。堀江さんがあの時に、そんなの聞く意味あんのみたいな。じゃなくて、うん、それはこうじゃないって、めちゃめちゃオブラードに言ったら多分僕の記憶に残んないし、あんまり。でもそれをね、ぶち切られて。 パーンみたいな首切られたよごとくのごとく聞いて意味あんのみたいなね <laughs> あれ忘れないっすね本当にあれもあのだあの堀江さんから濁上からあの眼光で意味あんのそんなの聞いてみたいななんか俺の時間返せやそんな質問すんなよみたいななんかもうめちゃめちゃそのオーラでね言われたんでうんあの忘れないですね でそれを使いずっと使えるんだよね逆にうーんそうなんだろうな過去に溺れるとか過去に溺れるとか過去にうんこう過去の後悔を引きずりながら生きるとかじゃなくて過去起こったことをどう今に使うかっていうもしそれが使えるんだったらそれは僕はすごくいいと思うんですよ 前向きにというか自分の生きていく上でのなんかそのプラスの原動力に使えるんだったらでそれをマイナスに使ってるんだったらずっとしんどいじゃないですか過去こうあったからみたいなあ俺はダメなんだ過去もう,うまくいかないから今これからもダメなんだっていう過去のうまくいかなかったことを引きずってやるんだったらどうせ俺には無理今まで頑張ったけど全部無理やっぱ俺には無理なんだってずーっと生きていかないといけないじゃないですかしんどいですよね さだまさしさんの話もそうですけど、やっぱずっとその人のき、お互いしんどいですよね。だからそのもらう方もね、17年間手紙もらったらもう忘れたいんだけど忘れられないじゃないですか。もらう方もしんどいし、書いてる方もしんどいし、<laughs> 申し訳ないです。いや、僕、私もそろそろもう17年経ったから、前向きにね、生きようと思ってるんだけど、手紙が来るもんだから思い出しちゃうし、みたいな、<laughs> こうなんかジレンマですよね。 うん、だからそれはね、しんどいと思うんで、まあ、それがね、好きでやってるんだったらいいですよ。好きでやってる人いんのかないないですよね、多分。多分いないと思うんで。うん。まあ、過去起こったことはしょうがないし、過去いろんなことがあったとしても、それを、まあ、なんだろうな。使えばいいんじゃないですか。うまいように、うん。僕はうまいように使いますけどね。発信にも使うし、自分のその原動力にも使うし。 くっそーっていうね、くっそーっていう気持ち、いまだにありますからね。もうやめてから結構経つんですけど、くっそーっていう気持ち、いまだにあるからね。<laughs> やってやるっていう。だから僕が少なくても一人で10年、もしくは15年、もしくは20年、これでやりきったら、多分、僕は言えると思うんですよ。一人でね。あの、辞めるとき、あの少ない再生数で、みたいなことを僕は言われましたと。 でその少ない再生数で僕20年ビジネスやりましたと。これはまあちょっと自慢してもいいんじゃないかなっていう <laughs>。まあ20年ビジネス続けるっていう多分ね続けるって大変だと思うんですよ。会社をこう継続させるって一番しんどいと思うのでビジネスでこう稼ぎ続ける会社を存続させるっていうのは実は一番難しくて多分。 それはまあ10年後20年後答えが出るしまあ僕はあのー、これでもずっとやって飽きないやっていくっていうのをだからあまあ20年後ですかねそうなんか堂々とねいやこの再生数でもやったぜみたいなね、うん、まあそう言えるように頑張りますけどねい、うん、ってらっしゃい